くしゃみした時って、うん。本当にブレッシュって言うの？もう言わない方がおかしい。あ、そうなんだ。そう。でも、なんか、弟がさ、日本遊びに来てた時に、タクシー乗ってたのね。したら弟がくしゃみして、そしたら弟がこうやって乗り上げて、タクシーの運転手に向かって、ブレッシュって言わないのって言わないと言うなーとか言って、お母さんもさ、ブレッシュって言ったからもういいでしょとか言って。それぐらい言うんだ。